活発化した梅雨前線の影響で、東日本を中心に所々で強い雨が降っています。気象庁によりますと、今日夕方までの24時間の雨量は、東日本を中心に多いところで70ミリから100ミリに達する見込みです。関東甲信地方の一部では明け方にかけて1時間に30ミリから50ミリ、東北地方でも今朝にかけて所によっては強い雨が降りそうです。活発化した梅雨前線の影響で、活発化した활발해진 바이오젠센의影響で장마 전선의 영향으로 장마 전선의 影響で 영향으로 東日本を中心に 東日本を 中心に 동일본을 중심으로 所々で強い雨が降っています。所々군데군데 추요의雨가 강한 비가 降っています。내리고 있습니다. 気象庁によりますと、 기상청이 요리마스도 기상청에 따르면 今日夕方までの24時間の雨量は 교육하다마데노 오늘 저녁까지의 24시간의 우려와 24시간의 우려 비의 양은 東日本を中心に 東日本を 중심이 동일본을 중심으로 多いところで 많은 장소에서 70ミリから100ミリに達する見込みです。70mmから 70mm에서 70mmから 70mm에서 100mmに達する 100mm에 달할見込みです。 전망입니다. 関東甲信地方の一部では 関東甲信地方の一部では 관동 고신 지방의 일부에서는 明け方にかけて 明け方にかけて 새벽녘에 걸쳐서 1時間に30ミリから50ミリ 1시간에 1시간에 30mmから 50mm, 30mm에서 50mm 東北地方でも 東北地方でも 동북지방에서도 今朝にかけて所によっては強い雨が降りそうです。 계산이 같겠대. 오늘 아침에 걸쳐서 도코로니 요때 장소에 따라서 주요의雨가 강한 비가 후리소에서 내릴 전망입니다. 活発化した梅雨前線の影響で 活発化した활발해진 바이오젠센의 影響で 장마 전선의 영향으로 장마 전선의 影響で 영향으로 東日本を中心に 東日本を 중심이 동일본을 중심으로 所々で強い雨が降っています。 所々 군데군데 추요의 雨가 강한 비가 降っています。 내리고 있습니다. 気象庁によりますと、 기상청이 요리마스도 기상청에 따르면 今日夕方までの24時間の雨量は 교육하다마데노 오늘 저녁까지의 24시간의 우려와 24시간의 우려 비의 양은 東日本を中心に 東日本を 중심이 동일본을 중심으로 多いところで 많은 장소에서 70ミリから100ミリに達する見込みです。 70mmから 70mm에서 70mmから 70mm에서 100mmに達する 100mm에 달할見込みです。 전망입니다. 関東甲信地方の一部では 関東甲信地方の一部では 관동 고신 지방의 일부에서는 明け方にかけて 明け方にかけて 새벽녘에 걸쳐서 1時間に30ミリから50ミリ 1시간에 1시간에 30mmから 50mm, 30mm에서 50mm 東北地方でも 東北地方でも 동북지방에서도 今朝にかけて所によっては強い雨が降りそうです。 계산이 같겠대. 오늘 아침에 걸쳐서 도코로니 요때 장소에 따라서 주요의 雨가 강한 비가 후리소에서 내릴 전망입니다. 活発化した梅雨前線の影響で東日本を中心に所々で強い雨が降っています。気象庁によりますと、今日夕方までの24時間の雨量は東日本を中心に多いところで70ミリから100ミリに達する見込みです。関東甲信地方の一部では明け方にかけて1時間に30ミリから50ミリ、東北地方でも今朝にかけて所によっては強い雨が降りそうです。